ちょっとあちこちにいろいろ問題が出てしまいまして、個人的にこれはなしなので、じゃんと。動画では初登場ですけど、愛車の1台、スズキの GZ125HS っていうバイクです。このバイクの、タイヤ変えたんですけど、でこれもともとちょっと動画にするつもりじゃなかったんですよね。タイヤだけサクッと変えて終わりのつもりだったんですけど、ノーマルよりも幅で3センチほど太いタイヤを履いたところですね、ちょっとあちこちにいろいろ問題が出てしまいまして、解決をしないといけない状態です。一番分かりやすいのがですね、これ見えますかね、リアブレーキのトルクロッドが思いっきりリアタイヤに当たるんですよね。トルクロッドこの状態でもう加工してあるんですけど、それでももうがっちり当たっちゃってるんで、ちょっともう新規で1個試作しようと思います。であとこのタイヤハウス、この辺りのクリアランスもすごく狭くなっちゃってるんで、トルクロッドとりあえずやるんですけど、それだけでは済まない可能性がちょっとあるなぁと。で、解決方法としては、いくつか方法があるんですけど、今これリアのショックなんですけどね、これも純正からちょっと交換してまして、少し長いのに変えてあるんですよね。でこれをもうちょっと長いのに変えるか、もしくはここのところにちょっと下駄を、これも自作して、ちょっと程度を上げるような感じでタイヤが大きくなった分をちょっと逃がせないかなというふうに今考えています。で何はともあれってことで、とりあえずトルクロッドを作るところからやっていこうと思います。じゃんと、トルクロッド外してきました。でリアのドラムブレーキの回り止めですけどね。でこれが、とりあえず今こんな感じで、要はこの部分が、ここにタイヤが太くなった分当たっちゃうっていうことで、くり抜いてみたんですけど、こんな感じですね。これでも当たっちゃうんですね。もうバリバリ当たってしまうということで、こんな感じですね。またアルミの線で型を取ってみました。この湾曲部分が、このぐらい曲がってれば、当たらないということで、この形に合わせて、これ自体をちょっと新しく作ってみようということですね。でこれをどうやって作るかってことなんですけど、これもともと多分鉄パイプを丸い鉄パイプを潰して曲げてみたいな感じで作ってると思うんですけど、これのパイプの径がだいたい19ミリぐらいなんで、こういう19ミリの鉄のパイプはあるんですけど、で最初これを曲げて作ってみようかなと思ったんですけど、ですね、このパイプの肉厚がちょっと薄くて、多分こっちは、2ミリまではないと思いますけど、1.67 ミリぐらいある感じなんですよね。に対してこっちが 1.2 ミリしかないんで、ちょっとこのパイプの肉厚が薄いっていうのと、あともうプレス機も平らに曲げれるもの持ってないですし、あとこういう曲げ加工もパイプをきれいに曲げるのなかなか難しいんで、じゃんと。このおなじみの鉄の丸棒、9ミリの丸棒ですけど、またこれを使って作ってみようと思います。でこれ、1本だとさすがにちょっと心もとないんで、2本重ねて作ろうと思うんですけど、ちょっと何言ってるか分かんないかもしれないですけど、おいおい説明していきますんで、ちょっと続きをご覧いただければと思います。であとここの取り付けるところですね。車体と取り付けるところの、平らになったところですよね。ここの厚みがだいたい4.5 弱とかそのぐらいなんで、これに関しましては、じゃんと、これですね。ちょっとこれもしばらく前に買って放置してあったんでサビサビですけど、4.5 ミリ厚の、鉄のアングルです。でこれを使って、今の耳のところを作って、曲げた丸棒とこの鉄板を組み合わせて作ってみようと思います。
で、こんな感じで、マスキングテープでちょっと印つけてみましたので、これに沿ってちょっと曲げてみようと思います。こんな感じになりました。まあ大体似たような感じで曲がったと思います。じゃんと。こんな感じになりました。9mm の丸棒は2本同じ形に曲げたものを作りまして、あとこれ取り付け用のところ、鉄のアングルも、大体の長さってことで切り出しました。あとこんだけの部材を、組み立てていこうと思います。こんな感じで2つを1個にしました。まあそんなに見えるところじゃないんで、つまのように見た目のことはあまり気にしないです。こんな感じで切れました。じゃんと。で、これ長ささらにちょっと調整して詰めまして、最終的にこのぐらいの長さ、こんな感じになりました。で、ドルクロットこれなんですけど、まあ大体こんなようなイメージですよね。で、この取り付ける耳をこうくっつけるんですけど、こんな感じで。今こんな感じですかね。こうなるように、ちょっと溶接でくっつけていこうと思います。じゃん。こんな感じになりました。結構それっぽい形になってますけど、で、元のがこれなので、比較するとこんな感じですね。この湾曲のところで、タイヤが当たらないように避けるという感じですよね。で、あとは、こちらの方の穴開けとか細かい加工とかやって仕上げていこうと思います。で、今ちょっと穴位置を確認するのに車体に当てがってみたんですけど、これこの前側が分かりにくいと思いますけど、ここにつかないといけないんですけど、ここにつけようとすると、この下にですね、ブレーキワイヤーをその保持してるステーがあって、これもスイングアームに溶接されてるみたいなんですけど、これがここに当たっちゃうんですよね。ちょっと干渉してしまうと、ちょっと深く外側へ曲げた分、ここに当たってしまうようになっちゃったんで、ここにですね、下に避けれるようにオフセットの加工をしようと思います。穴開ける前に気づいてよかったです。
な感じで、くっつけましたんで、これで下に出せるようになったんで、あと穴開け加工をやっていこうと思います。でまあこんな感じですかね。まあここをオフセットしましたけど、こんな感じで。まあここからここまでの穴の位置はこれで変わらないということで、まあこの感じで、墨付けして穴開けます。こっちは12ミリで、こっちは10ミリですね。穴開けていきます。じゃんと。で、こんな感じになりました。で、ここのオフセットしたところを溶接跡は、ここ取り付けに差し障る可能性があったんで、一応ちょっと削りました。で、元のがこれで、並べるとこんな感じですかね。こんな感じですかね。これに関しては、大体思った通りのものができたと思いますんで、で、車体に取り付けるんですけど、このトルクロット以外にも車体の方で別の問題があるんで、そっちの方ちょっと先に確認してみようと思います。とりあえず、カブに使ってる、400ミリのリアショックを借りてきて移植してみたんですけど、こんな感じのスタイルになりました。これはですね、こんな感じです。いろいろ見方はあると思いますけども、ちょっと個人的にこれはなしなので、このテールの違和感のある跳ね上がり方とか、またがってみた感じとかの車高とかは、最終的にこのぐらいにしたいなに近いは近いんですけど、40センチは長すぎるということで、今度36のサスに変えてみたんですけど、全体の見た感じはこんな感じですよね。スタイル的にはギリギリなしではないかなぐらいなんですけど、で一見大丈夫かと思ってですね、でこの当たりそうなところにマスキングテープを巻いてちょっと近所走ってきたんですけど、ここはね大丈夫そうなんですけど、奥見えますかね。あそこのマスキングテープ貼ってあるところの真ん中の上のとこ黒くなってますよね。あれタイヤ吸ってるんですよね。であと反対側に回りますと、こっちの方が派手に吸ってますけど、こんな感じでがっちりやっぱ吸っちゃうんですよね。なのでヒップアップで回避するというのはちょっともう無理だなということで、結構な大手術になってしまいそうな予感がしてきましたが、もうやり始めてしまったものは仕方がないんで、なんとか頑張ってやっていこうと思います。ということで、今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございましたとは言いながら、こんなマイナーなバイクの動画なんで、ひょっとしたら一人も見てないんじゃないかなと、そういう不安もありながらで撮影してますけども、それでも何人かの方はきっと見てくださると信じて、また次回もいろいろ作業やっていきますんで、よろしければまたぜひご覧いただければと思います。ではまた次回の動画でお会いしましょう。干渉している部分が取れました。ちょっと修正は必要ですけど、